はい、というわけで、総大さんと学ぶ北大理系数学も、まあ、いよいよ終わりとなりました。はい、まあ、初めての、まあ、撮影だったもので、まあ、最初の方は、まあ、まあ、いろいろと、まあ、グダグダになったところもありますけど、まあ、まあ、これ、終わりにも含めて、まあ、これ撮影34個撮ったんですよね。まあ、その34個の中で、まあ、いろいろと、まあ、成長できた部分もあったのかなと、はい、思いました。で、あと、まあ、これ最初に撮ったの去年の9月とか10月らへんでもっと年内に終わる予定だったのに、まあ、伸びに伸びて、まあ、終わったのが2013年5月、今日何日26、もうめちゃめちゃ伸びましたね。はい、ちょっと生徒数まだまだ少ないですけど、ちょっとこの動画をもし楽しみにしている人がいたらちょっと、まあ、待たせて申し訳ございませんでした。はい、まあ、次の授業からは、まあ、もうちょい早く頑張って撮影して終わらせたいと思います。で、まあまあ、この問題一応動画見て満足しただけじゃなくて、復習ちゃんとして、その何回もやって、そうですね、そういう考え方とかを、まあ、身につけるようにしてください。で、まあ、北大、まあ、この動画見てる人の中で、なんだ、北大目指してる人がいたら、まあ、この動画見て、まあ、頑張って勉強して、北大受かって、一緒に総大やりましょう。はい。やっぱり総大になったら、あだ名が総大ってなって、本名で呼ばれなくなるんで、まあ、そういう覚悟があるんだったら、はい。なりましょう。はい。お疲れ様でした。